はい、森下九さんです。いつもありがとうございます。2021年21日間の滝行、ついに20日終わりました。そして今回の行で突然宣言して実行した3日間の断食に続き、3日間笹栗町の滝場まで往復50キロを歩いて通うという行、それも今日2日目終わりました。つまりあと1日、明日ラストで21日間の滝行が満了し、そして50キロの歩行も終了となるわけです。この50キロの歩行、思った以上に過酷です。今朝4時半に目が覚めたんですけども、そっからしばらく体が動きませんでした。別に栄養失調とか体調が悪いってわけじゃないんです。単純に足腰が筋肉痛なのかなんかの痛みで、そしてリュックサックでですね、微妙に肩凝ってるんですよ。負荷がかかってまして、で足の裏が痛くってトイレにも行けないということです。やばい、1日で俺はもう断念かと、車を使って行くしかないのかとか一瞬思ったんですけども、いやいや、そんなことは言ってられないと思って、30分ぐらい体をこうやって動かしながら、なんとか体をなじませ、そして立ち上がって足の裏が痛いんですけども、トイレに行きで動いてると、あ、なんとか行けそうだってことで1時間かかって外に出ました。で、歩き始めるとまた外暗いんですけども、だんだんと体が温まってきて、途中コンビニでおにぎりとコーンスープとチョコレートを買って食べたんですけども、まあ、その頃には結構馴染んでました。ただですね、初日と2日目比べて、実は距離的には初日の方が寄り道した分長かったんですけども、にもかかわらず2日目の方が時間が1時間かかってました。そんなに多く朝食をとったわけでもありませんし、休憩もしたわけないんです。つまり自分でも気づかぬうちに歩行速度が落ちたっていうことなんでしょうね。そして明日3日目なんですけども、過酷です。朝から晩まで雨です。カッパではなくて傘さしていこうと思うんですね。直接濡れるの嫌だから、まあ足元は仕方ないとして、傘の分重たいんです。負荷かかります。これで50キロまた歩くのと。しかも3日目、疲労も蓄積しています。早く出るしかないなと思うんですね。ただですね、昨日は帰ってすぐバタン9だったんですけども、今日まだ動画撮るぐらいの余力があるってことは、体がちょっと馴染んできたのかなっていう気もします。そして今体がめちゃくちゃ熱いんです。暑いなと思って、ちょっとね、体温をね、測ってみたいと思うんですよ。熱があるかもしれないんで。でも多分ないと思います。暑いココア、幸せを感じますね。というわけでですね、まあ21日行が終わるのもなんとなく寂しい感じもしてるんですけども、早く終わって美味しいもの食べたいなとか、仲間たちと酒飲みたいなっていう思いもだんだん強まっています。36度4分、平熱ですね。平熱なんだけども、体が熱いってことは、僕の体が今何か起こっていることです。おそらく生命エネルギーがぐわーっと渦巻いてるんでしょうね。見える人見えませんか？僕のオーラ。見えるでしょう、見える人は。ねえ、これなんか気づいてんの？今気づいたけど、なんだろうこれね、シミじゃないよね。なんか今日あったんだろうな。メガネかなんかでこすったかな。まあというわけで、久しぶりに部屋で撮ってるんですが、部屋で撮るときは何か、いい話をね、シェアしたいと思ってます。で、僕はですね、まあ今日の50キロ歩行にも関係があることなんですけども、言ったことがほぼほぼ実現するという話なんですよね。で、最近 Q さん予言者説が僕の身近で飛び交ってるんです。わかりますよね。僕と普段結構喋る人知ってると思います。Q さんが言うことがほとんど実現するっていうこと、本当に身近なことでもですよ。ああ、それね、こうなるよって言ったら、数時間後、数日後に、本当にそうなるんですよ。いや、本当、Q さんの言う通りですよね。で、よくよく言われるんです。それ昨年です。2020年。まあ、コロナ禍で、今も続いてますけどね。僕が主催する、企画する、イベント、セミナー、ツアー、全部やりました。僕が主催するやつ。だけど、僕の同業とか、まあ、音楽関係者も含めて、まあ、中止多かったですよね。
特にセミナー業界なんか、まあオンラインに移行してる人も多かったんですけども、リアルセミナーほとんど全滅、リアルイベント、リアルパーティーほとんど全滅でしょ、僕は知ってる限り。僕はその、今のご時世に逆らうかのように、100人規模のパーティーも2回ぐらいしましたし、酒飲みまくりパーティーもやってますし、セミナー4、50人規模全部やりました。でも中にはですね、まああんまり人のこと言うとあれですけども、非常に大きなセミナーを中止してる方も、まあ、ちらほらいらっしゃいましたよね。中には、まあ、ハワイで、あ、まあ、いいや、その話をともと格として、ま、その大規模のね、セミナーもみんな中止になってたんですけども、僕は本当にね、そんなに規模は多くないにしても、うん、全部できたんですよね。で、それには実は秘訣があるんです。もう15年間、16年間のですね、秘訣があるんですよ。僕はこれからも自分が喋ったことが実現するっていう確信があるんです。で、そのことは実は15年前にそのやり方を教えてもらってたんですよね。それ愚直にやりました。その話を今からシェアしたいと思います。誰から教えてもらったかというと、まあ、石井博之さんという作家でありセラピストの方なんですけども、彼の音声教材を聞いてて、お、それいい方法だなと思って、早速実行させてもらったんです。あまりにも簡単で、あまりにもシンプルなんですけども、がゆえに、なかなか多くの人は続かないというふうにも、本人は言ってました。で、僕はやりました。あまりにもすごすぎるんで、今からの話は本当に自分の言葉を現実にしたい人だけ聞いてほしい。でないと怖いことが起こる可能性もあるんですよ。別に脅すわけじゃないんです。自分の言葉が現実になるってことはですね、確かにパーティーしたい、実現しました、こんぐらい稼ぎたい、稼ぎました、それは好ましいことと思いますよ。でも世の中にはネガティブなこと言う人いますよね。どうでしょうか。僕もゼロではないにしてもですね、まあそのネガティブを打ち消すほどのポジティブが持ってる、そういう自負ありますんで、まあ何もかんもね、うまくいくということでもないんだけど、でも 99% うまくいくね。だいたいね、いや、去年に関しては 100% かなとか思ったりしますけども、まあ100とはね、言い切らないにしてもやっぱ9割ぐらいは実現するんですよね。だから自分の言った言葉が本当に実現しちゃうということは、ネガティブなことを言っても実現するので、これから先の話は、そういった意味では、もろはっていうことなんですよ。自分がネガティブなことを無意識に言う癖のある人は、聞かない方がいいです。なぜなら、聞いてしまったら、今から言うワークをやりたくなるんです。いや、やらない方がいいかもしれないね。もったいぶりますけど。でも、それぐらいパワフルなんですよね。そして、それぐらいめちゃくちゃ簡単なんですよ。難しいことをやるわけじゃないんですよ。今から、9つのステップを踏んで、どうたらこうたらこうたらこうたらってやるわけじゃないんですよ。たった一つのことを単純にするだけなんですね。その結果、本当に言葉が現実になってしまうという恐ろしい体質になってしまうんです。恐ろしい世界に突入してしまうんです。もうこの辺で聞くのやめた方がいいと思いますよ。なぜなら、さっきも言ったように、人によってはネガティブな言葉も現実になったら嫌でしょ？ね、具体的には言いませんよ。嫌でしょ僕はもうポジティブなことしか言わないんで、だからいいんです。だからもう一回最後に注釈しておきますね。こっから先は覚悟のある人だけ聞いてください。もうここでストップしてもいいです。僕は責任持てません。 Q さんが言うことを実行したら嫌なことが起こりましたと。嫌なこと起こるのはしかし僕のせいじゃありません。その方が嫌なことを言うからなんです。嫌なことを言っても実現するんです。もちろんいいことを言っても実現するんです。だからもろはだっていうことです。ポジティブなことだけ言うんだという覚悟のある人、もしくはネガティブなことが起こったらまあえっかとぐらいのですね、軽い気持ちがある人は、まあ見てもいいかもしれないけど、そうじゃない人、嫌なこと起こりたくないという人は、ここで閉じた方が、無難だと思いますよ。はよ言えやっていうことですからね。簡単なことなんです。じゃあ今からワーク実践します。俺は今からココアを飲む。実現。このココアは美味しいに違いない。わかりました。
つまり自分が言ったことがその直後に実現するというあまりにも分かりきったことをわざわざやるんです。石井博之さんが例に出したのは、例えば蛇口をひねったら水が出るでしょ、普通。今から俺は水を出すって思いっきり念じるんですよ。もう祈りのごとく念じるんです。今から水が出ますように、水を出す、水を出す、水を出す、じゃあよっしゃーとなるんですよね。今日は右足から外に出る。玄関行って開けました、ポン、右足から一歩出た、おーおーおーですね。明日朝起きたら水を一杯飲む。朝起きたら忘れる人いるかもしれませんけども、そこはワークですんで、きちんと覚えてくださいね。おー、今から地球儀を回す。回るかな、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 あ、回った、実現。今から卵王子を見つける。あれ、どこだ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 、あった、実現。今からプリプリマンを見せる。プリプリマンどこだ、プリプリマン、あれ、どこだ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 、あった、プリプリマンを見せる、見せました、実現。わかりました。つまり自分で言葉で発して明らかにそれが実現することをわざわざ言ってからするんです。いや、もちろん口に出して言う必要は必ずしもないです。念じるだけでいいです。念じるだけ。今からココアを飲むというふうに念じました。で、最後の一口を飲み干しました。そうやって水道をひねる、もしくはレバーを押して、もしくは上げて水を出す、全部そうするんです。それを祈りのごとく、アファーメーションのごとくやるんです。するとなるか、潜在意識はこういうふうにコンディショニングされるんです。自分が言葉にしたこと、もしくは自分が思ったことは実現するとなるんですね。で、これをずっと続けるんです。じゃあどれぐらい続けたらいいかっていうのは、これは個人差があると思いますけども、まあ100日もやればいいんじゃないですか。そういうことを忘れずに、1日1回でもいいと思いますよ。忘れずにやるんですよ。今から水を飲む、悟空でもいいんですよね。人によっては3日ぐらいやればものになるかもしれません。僕はね、まあ、気がつけばそうなってましたね。ですので、そういうコンディショニング僕はずっとしていましたんで、今でも言ったことが実現するし、そして預言者のように言葉が本当に実現するんです。だから不吉なことは言いません。よくこういうことを言うスピリチュアリストいるでしょ、もしくは YouTuber って言ってるのかな、何月何日に地震が起きますってね。去年もありましたよね、5月11日に巨大地震が起きますということをしきりに煽ってる YouTuber さんがいました。まあ見事に外れました。で、その後7月11日とか9月11日とか11日の日がやばいですよって、それ煽りまくってました。あの人今何してるのか僕は知りません。見てもいません。全部忘れました。でも僕はそれに対して、まあ怒らないと断言はしませんよ。それは自然のことだから。でも怒るとは絶対言いませんと。備蓄とか対策は、日本は地震大国だから、いつ何時でもやっておく必要があります。でもピンポイントにこの時だけ起きますというのはありませんというふうに言ったら、まああっても別にそれはいいんですよ。自然のことですから、いつか起きますから。まあ、例えば、地質学的、地学的に言っていいのかな？何とか地震は何パーセントで、何十年以内に来るとかいうのは多分、まあ、学術のね、蓄積によって言えると思いますけども、でも何月何日、そういう人はもう自分でコンディショニングをね、外してるんですよ。余計なことを言ってね。だから本当に自分でこれ当たるとか、自分で実現するっていうことを言うというコンディショニングをずっとしていると、まず自分のこと、身近なことがどんどん実現し始めるんです。でもそれをあまり悪用するのは良くないと思います。例えば人を呪うとかですね。いや、呪うというのは基本的には自分に返ってきますんで、やっぱそれもネガティブなことだから言わない方がいいですよ。まあ、ネガティブな言動をこのワークに使ってほしくないなというふうに思います。
ですんで、まあ明日雨が降るぐらいは言っていいかもしれませんけどね。1年以内にどこそこで巨大地震が起きてどうたらこうたらとか、1年以内とか言うのもそれ良くないですよ、そういうのね。それは起こるでしょうね。今年の夏は台風が来る。まあ来るでしょうよ。別にわざわざ言わなくてもいいよね。という。1週間以内に雨が降る。まあぐらいだったらいいかもしれないけどね。雨って大切だからね。まあ、人がなんか怪我したりさ、お亡くなりになる話とかいうのはあんま良くないし、ね、例えば、どこでもいいけど、栃木県で事故が起こる。まあ、それどこでもありますよ。そんなことは言わなくていいんですよね。それよりも、明日、ウォーキングをして帰ってくる。わかります？はい。最初の話につながるんです。僕は3日間断食しますって言いました。できました。そして、断食の経験は今まであったんだけども、今回、滝場まで3日間、50キロ歩きますというふうに宣言しました。これはできるかできないかわかりません。でも2日やりました。明日雨です。まあ、昔の僕だったらというか、普段の僕だったら、雨だ、もういいやってなるんですよね。でも俺宣言しちゃったからね。宣言してしまった以上は、もうやるしかないんです。で、もしそれが、ちゃんとできたらどうなるでしょう。きっと、あまり不吉なことは言いたくないんだけども、まあ結構寒かったりね、まあ当然ですよね。濡れたりとかあると思いますよ。で多少過酷さはね、いつもよりあると思います。まあ、体力も使います。傘持ってる分とか、雨降って歩きにくいとかね。まあそれは仕方ない。自然の設備ですんで。でもそれでも、行って、滝打たれて、帰ってきて、サウナ行って、スーパー銭湯行って、汗とかガー流して、泥も全部流して、で体温めて、そして、スーパー銭湯からこの家まで2キロ歩いてふーっとしてまた熱いココアを飲むんです。熱いココアを飲みます。そして洗濯をして一気に乾かして暖房で、で明日同志の下でお礼の滝だと思って、でも明日は車で行っていいから、こっからお家まで歩いて2キロなんですけども、朝5時半ぐらいのテクテク歩いて行って車に乗って、そして笹栗町の滝場で同士に21日間の報告をして帰ってきて、そして夜月1のイブニングセミナーがあるんです。で弾けるやばいよ明日のセミナーということですよね。で今一連のこと言いましたけども、まあ実現するでしょう。なぜなら今までずっと実現してきたっていう蓄積もあるし、そして今回新しいチャレンジをしてる。でこれができたらまた僕の言霊力、予言力がアップするんですよ。だから今更ですよ、今からココアを飲むっていう、まあエネルギー的な小さいことをいくら言ったところでですね、まあ、僕の今の巨大なね、膨大な言霊力からするとちっちゃいんで、まあなんだろう、1000あるうちの、まあ、1001になるぐらいね。うん。でも、10の人がさ、1付け足したら11になるでしょ？これは大きいよ。ね。僕も1000ぐらいあるんですよ。だから、1付け足しても、まあ、あんまり変わんないよね、見た目ってなんでね。でも、3日間50キロ歩く。これはね、100ぐらいの威力ありますね。ですので、今1000あるとさ、1100になるんですよ。そうやって、少しずつハードルを上げつつね、で、やっていくんですよ。だから、いきなりハードル上げても良くないし、で、できるかできないか分かんないようなこともあんまりやんない方がいい。例えば、明日30回腕立てします。ね。筋トレしますね。腕立てますよね。これできない人もいるからね。忘れてましたとか。で、そういうね、大きなことじゃなくてもいいんですよ。最初はね。でも、水を一杯飲むとか、ココアを飲むとか、そういうことから始めていいんです。で、それが塵も積もっていくと、言霊力、予言力が固まってきて、で、もっと大きなチャレンジができるんです。そういった意味で、僕にとっての大きなチャレンジ、そしてそれは、言霊力や予言力を強化するための、また、餌になるんですよね。で、そうやって、いろんなことをどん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 蓄積すると、あ、やっぱり俺が言ったことは叶うんだな、というふうなコンディショニングが強化されるって話なんです。ですんで、去年も僕が主催した、企画した、セミナー、イベント、パーティー、全部やりました。つまり、これから先も、実現するんですよ。逆の人いますよね。いや、なんか言ったことが全部ね、裏目に出るんですよって。それはそのパターンなんです。そういう潜在意識なんですよ。そういう人はもうマイナスから始まってますんで、ちょっとずつちょっとずつココアを飲む、お水を飲むから始めて、それも例えば21日間で終わる人もいるかもしれないけども、マイナスから始まってる人は100日かかるかもしれない。
で、それは根気よくやってください。だけど、こうやってコンディショニングができたら、確実に願望実現できます。そして予言ができるということです。恐ろしいノウハウをシェアさせてもらいました。ぜひ、予言者になってほしいと思います。最後に、一つだけ予言します。あなたはもう幸せにしかなりません。だから不幸になる選択肢を手放し、不幸になることをもう諦めてください。幸せにしかなりません。あなたは明日も楽しい、今日も楽しい一日になるでしょう。ありがとうございました。